錦鯉を水槽で飼うと、水槽が濁って、お掃除がなかなか大変。エアレーションタイプのフィルターを投入すると、1週間ほどでこんなにクリアになりました。恐るべしペケペケサククンパワー。バクテリアが水槽にいればかなり有効です。ぜひお試しください。